水のいろんな形が集まってシアター4オーラ文字黒い直線からラーニングが現れる。シアターフォーオールラーニングへようこそ。これからある作品を感じたり解釈したりするためのウォーミングアップを始めます。クエスチョン、作品を感じ考えること。クエスト、考えたことを行動に移すこと。この2つの Q を持ってお楽しみください。今日のクエスチョンは、あなたはどのくらい消しゴムですか？です。こんにちは、金氏哲平と言います。普段は彫刻だったり、絵を描いたり、いろんなものを作っています。技術をやっています。こんにちは、岡田俊樹です。演劇を作ってます。消しゴム山というのと消しゴム森というのがあるんですが、どちらもたくさんのものたちが登場して活躍します。そしてそのものと人との共演の演劇です。で、今の共演っていうのは3つの共演があって、一緒に演じるの共演と、競うように演じるっていう共演と、パーティーをするっていう共演、全部の共演が入ってます。消しゴム山を作ったきっかけは何ですか？2011年、もう10年前にもなりますが、東日本大震災があって、そこで大きな津波の被害を受けた陸前高田に、行く機会がありました。で、そこで復興工事の様子を見ました。それをかさ上げって読むんですけど、そのあたり一帯の地面の高さを12メートル高くする工事っていうのをやってたんです。それを目の当たりにしてすごく大きな衝撃を受けたんですね。人間の都合、人間のために人間が営みをやっているんだけれども、それがしかもものすごい規模で行われていることへの衝撃だったんですよね。それはやっていいことなんだろうかと思ったんですよ。演劇に対してその工事を見た時に感じたこれでいいんだろうかっていうふうに思った気持ちを演劇の作り方にも使ってみたらどうなるんだろうって思って、でその時はどうなるのかはわからないんだけど、ただそういうものを作ってみたいってすごく思って、こういうことを作ることにしたんです。その工事では地面の高さを高くするための土を賄うために周囲の山がなくなっているんですよね。で、山が消えるっていうのはとんでもないことだと思ったんで、それもショックの一つ。そしてそれが消しゴム山ってタイトルをつけることになった理由の一つです。その衝撃から何か作りたいっていうのはあったんですけど、その何っていうのはよくわかんなかったんですけど、ご飯屋さんでご飯食べてて、それは外のテラス席で食べてたんですよ。そしたら、僕のその食べるものがテーブルに置かれてるところに、ハエが飛んできたんですよね。で、普通、僕にとっても普通だったら、それはこう、邪魔なので払いのけるんですけど、どういうわけかその時は、そのハエにとっては、そこのテーブルの上の空間は、僕にとって、今これは僕のためのご飯を食べる場所なんだけど、それはハエにとってはそうではないって思ったんですよ。だから、こうしなかったんですよね。で、その時の自分に起こった状態がすごく興味深くて、なんかそういうことを演劇の形にできたらいいなって、その時に思いました。で、それが消しゴムなんですけど、その状態のことを消しゴムって呼んでます。消しゴム山、森などのシリーズはどうして生まれたのですか？
これはたまたま昨日読んでた、スピノザって人はこういうことを言ってるっていう本を読んで、すごく面白かったから、それを、使えるなと思って言うんですけど、世界っていうのは、たった一つの実体からできているということらしいんですよね。で、その実体は、スピノザによればそれは神なんですが、で、その実体が、例えばコップだったりとか、パンだったりとか、石だったりとか、あとは、私っていう人間だったりっていう、様態を取るっていうことらしいんですよ。消しゴムっていう実体が、消しゴム山っていう演劇の様態を取ったり、消しゴム森っていう、展覧会の形式の様態を取ったりするんですね。だから消しゴムっていうのは何かっていうのは、そういう感じです。金氏哲平ってどんな人ですか？今回さっきお話ししたような衝撃を受けて、なんか演劇を作りたくなった時に、人間以外の存在が必要だと感じ、つまりそれは物なんですが、で、その物たちを、活躍させることが得意な、金氏さんと一緒に作ったら、さっきこういうものが作りたいと思ってたものが作れるんじゃないかと思ったんです。それで今回、声をかけました。金氏さんは、例えば一つの作品、特に今一緒に作っている作品を、一緒にこう見ていても捉えてても、それを僕とは違う見方で、捉え方で、にはできないような違う見方をしてる人なんですよね。だからすごく面白いんです。岡田敏樹ってどんな人ですか？世界の見え方だったりとか、捉え方みたいなことをいろいろこう提示するんですけれども、それをこう、言葉にできる人だなと思ってて、言葉と動きと、要するに演劇なんですけれども、僕もその岡田さんが言うように、僕にないものをものすごくこう感じてるわけなんですけれども、そうですね。特に言葉にして伝える力みたいなもの、ある意味で僕がこう物を削ったりとかくっつけたりとかしていくことと同じように、言葉でもって、世界の、形をこう見せていくというか、そういうことができる人だなと思います。アートに興味を持ったきっかけは何でしたか？小学生の割と高学年の時だったはずですけど、テレビで映画のアニーっていうミュージカル見たんですよ。これ映画です。で、僕はそれがすごい面白くて、で、ミュージカルだから歌ったり踊ったりする、それもかっこいいじゃないですか。だったら、そういう歌ったり踊ったりすることをやりたいと思う人だっていると思うんですけど、そういうの見たら、でも僕はその時にこういうのを作る人になりたいと思ったんですよね。なんか今から思うと、あそこで踊りたいと思ったわけじゃなかったって面白いなと思ってます。僕の場合は、物作ったりするのは好きで、ちっちゃい頃から好きではあったんですけど、自分なりに今とつながっていることとの体験は何だったかと考えると、両親が、共働きだったんで、家に一人でいる時間が多くて、なんか結構家の中がこう怖いというか寂しいというかそう感じることもよくあって、その部屋の中をこう自分なりに工夫して楽しくする必要があったんですね。で、例えばそこにこう絵を一枚壁に貼るとか、自分が描いたもんじゃなくても全然よくて、ポスターを一枚貼るとか、部屋を使ってないの電気をつけみるとか、椅子の位置をちょっと変えてみるとか、そういうことをすることによって、自分の
が楽しくなるっていうか、全然、あれ、空間変わったな、みたいな、そういうことは今とつながってるなと思うし、もっとこう直接的に物を作るっていう意味で言うと、で、まあ、鍵っ子だったんで、いろいろ習い事をしに行ってたんですけど、時間潰しに。その中のうちの一つで、まあ、ぬいぐるみを作る教室みたいなのに通ってたんですね。裁縫教室みたいな。でまあ、そういう自分で作ったものを部屋に置くっていうことが、まあ、すごく効果があるというのを自分では分かってたんで、すごいぬいぐるみ作るのも好きだったんですけど、布を、まあ、裏向けて縫い合わせて、ひっくり返して、中に綿を詰めると、まあ、ぬいぐるみ状のものになるんですけれども、そうすることによって、まあ、ぺったんこのただの布だったものが、まあ、立体的にこう存在感を持って、いきなりこう目の前に現れて、しかも急にそこに目玉でもつけようもんなら、もうなんか絶対に捨てられないようなものっていうか、異様な存在感のものに急になってしまうみたいな経験っていうのが、かなり自分の中では、ものを作って、それが存在することで、何かその周りの世界が変わってしまうっていうことは、すでに経験してたのかなという気は、今思うとします。今日のクエスチョンは、あなたはどのくらい消しゴムですか？です。クエスチョンを持って作品に向かったとき、どんな驚きやワクワクがあなたを待っているでしょう？アーティストや学者の視点、ユニークな表現や感じ方に触れたとき、あなたの中の未知の扉が開かれるかもしれない。さあ、大人も子供も張り切って、作品鑑賞から広がる世界に心を澄ましてクエストしよう。文化庁シアターフォーオールラボシアターフォーオールバイプリコグ